はいはい。ちょっと大丈夫。ごめんなさいごめんなさい。はい。モンハン始めます。どうもこんばんは、タバカニクと申します。よろしくお願いします。今日はイムちゃんっていう人とね、モンハンを一緒にやる前にね、ちょっとね、自分でね、ちょっと待って。フレンドのいる周回エリアを検索。戦車が見つかりませんでした。それ以降フレンドがいないということでしょうか。はあ。いいよ、自分につくもん。ほい。ピョンコ。こりちゃん、ねるこちゃん、ひとチャンネルさん、のびゆうたいさん、こんばんは。今日は、そうね、カリゴモンハンさ、もう下手っぴだからさ、やばいじゃねえね。空きキュンチケット。あ、2本ついたよ。いいねいいねいいね。超優しいじゃん。どうしよう。仲良くかな。何、ギラルトは研究基地で待機します。知らんがな。カリコ知らんがな。ねえ、ちょっとみんな、カリコ遊び見て見て見て。これ、エッチ、あ、違う違う。そういうことじゃん。これどうやってセミ見るの。あったあった。今こんな感じ。うん。どうなの。いまいちわかんないけどさ。正直しょっぱいよね。よくわかりません。ね、待って、かおりちゃんそこにいるからさ、一緒になんかできるんじゃないの。そこにいる人、一人不便だから。奥一式あるならもう見てない。いや、嘘でしょマジで。でもこれさ、人に撮ってもらったようなもんなんだけど大丈夫かな。ちょっとやったことないような任務やってみようか。フリーでいいや。まだ1個しかクリアついてない。あ、次で全然やってないよ。これ言うとどうなんだろう。うわ、難しそうなのばっかりじゃん。ね、これ2匹いるの嫌なんだけど。どうしよう。ここら辺やる。ちょっと試しにさ、ライアーと戦ってみようか。あ、みのりさん、こんばんは。よいしょ。ちょっとね、カリゴのね、腕をね、ちょっと見せて。ご飯も食べてないけど、向こうで食べられるんだった。ちょっと大丈夫かな。出発。メンバーいません。してたけどね。カリゴ一人。あとすいません、モンスターハンターやるときはね、重すぎてね、フェイスリーグ全然動かないからね、フェイスリーグ使ってません。ポンポン、ポンポンポン。これ何。大したもないね。じゃあ、とりあえず通常弾で、あ、やばいやばい、ご飯食べたい。ご飯食べないよね、これね。食べてないよね。無理。死ぬ。ダメだって。ご飯食べてないの。ていうか、この装備何。超なんかさ、エッチなんだけど。すっごい露出多いよね。これどうなの。カリコありだと思います。あ、ちょっと誰か今一人ログインしたね。ちょっとこれは楽しみですね。次にあそこ入ってるかな。もう半分。よいしょ。ちょっと音声テストしようか。オッケー。よいしょ。じゃあ行ってきまーす。あ、どこだっけ。こっちだっけ。ミルタルさん、こんかにゃ。ありがとう。待機してくれてて。
本当に嬉しいです。こんなカニコね、でもモンハンってさやっぱみんなやってるからさ、やっぱ人の体的になるよね。あ、これエッチ、これエッチです。ちょっとカフホじゃん、これいいんですか。あ、でも余計なこと言うとカニコにゃーこんかにゃー。こんがにゃー。ちょっと待って、立ちこれちょっと待ってどうしよう。立ち封じしたよね。ほうほう。どうぞどうぞ、ちょっと待って。参加できる？参加できる？待って、あ、できるよ。あとうん。あできない。あモンハンやってないからちょうどよかった。ほんと？うひちょっと待って、音声ちょっと直れない。ちょっと一応音声だけでもちょっとごめんなさい。ちょっと待って、普通に立ち作ってくれることダメ。立ちちょっと用意してくるね。はーい。視聴者さんがそのままで終わっちゃうから、それちょっとまずいのよね。ですね。戻れない。あ、そう、戻れないんだよね。嘘でしょ。勘弁して。そう。多分戻り玉があれば戻れると思うけそんなのないもん。ど、ないの？ないの。これあった。隠れの術。これはいいね、みんな。カニが隠れてちょっと立ち入り準備してくれよ。その間に私が倒しておきますか。さあずは猫こっち来ないでよ。昨日のエイペックスのまんまなんだよね、立ち入りがね。あらら。ちっちゃ小人かな。ポン。はい、自己紹介お願いします。千香りです。よろしくお願いします。お願いします。ということでやっていきましょう。はい。まあカニコのミラーコード出ちゃった。あら？ちょっと待って、一回出るね。じゃあ私も出た方が良いかな。水原お願いします。水落ちちゃった。サーバントが上官された。カニ増えて見えてないんだよね。さあ、私はよくどこでもね現れるから。エイペックスでもね、何でもね、ポンってくるから。使い魔召喚って言ってくれれば行くよ。あとうん。ゲーム止まったんだけど。そうでしょ。ゲーム止まったんですけど。なんで？わかんない。あれ、ほんとどうしようこれ。ゲーム本体落ちちゃった？ゲーム本体多分これ落ちる。ちょっと待って、あらら。マネージャーで。ちょっとみんなごめんね。嫌だ。真っ暗になっちゃった。ちょっともう反対違い直すね。はーい。はい。ちょよよよちょよよよちょよよよちょちょよよちょよよちょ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 じゃもうハワイちゃん。カプコンさん、よろしくお願いします。何が？みんな待ってね。ブランドユーシャこれ行こう。よいしょ。これちゃんの子行くね。カニコちゃんのカブイラをお楽しみください。もう終わっちゃった。よいしょ。はい。来たー。セーブしないからログインボーナスはまだもらってないかな。じゃあ貼っちゃっていいかな。なんか言いたいのあるの？私のクエストをさっきの入り直せばまだ続きできるんじゃないかな。本当？本当だ、いいだ。
よく機械になってる。いらっしゃい。よいしょ。天神の総意をゲットしたよ。え、天神の総意っていう何それ。攻撃を避ける、勝手に避けてくれるやつかな。それやつ。いいな。そうそう欲しかった。うん、結構大変だった。へえ、やだ、大変なクイズやりたくない。ねでもだって苦行が多いんだもん。そう、できた。できたな。なんとかセンサーで、そうよ。物欲センサーでね、欲しいのが全然出ないっていうね、そうなのあるからうん、あれ、これとどうやって落とせるんだっけ。これじゃあ、中央に来ることってできる。中央に。中央、これ落としたい。はいはい、あ、流撃層使える。はあ。ちょっとまず岩を落としたい。ん、岩を落としたいなと思って。ああ、なるほど、はい、真ん中ね。あれ、隠れてたのなんで落ちちゃったの。ちょいちょいちょいあらら、ちょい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 ちょっと待って待って。早く開いていて。ああ、使えないかな。総意の重ねこの人超着、来ないね。来ないね。うん、早く開いていて。お、スカスカなんですよ、この人。うん、見ちゃう。おいで、あー、来た。ほい。どうじゃー。ナイス。ナイス、やっとできた。どう。やりやりマンですよ。じゃあ切符、お、そしてそしてよいしょ。ちょっと待って。うん、あちちあちち、はい、あっち。いちち、ああ。よいしょ。ああ、危ない危ない。よいしょ。うん、あ、しーちゃん、こんかにゃん、こんばんは。すごいしっかりだね。こうかなあ、切れてる。嘘見せたら切れてる。あれ、流撃なんとかって使ったっけ。使ってないか。使ってないね。こういくるかな。ちょっと粛清されてる。変なのはね、NG ですよね。よいしはーい、ょ。そうそう。この位置いいよね。あ、まだ、あ、でも当たってない。よかった。確かに両方とも当たるはず。なんか今ね、2つ判定出た。ね、もうくれて。よよいしょ、よいしいしょ。わあ。ょ。体力が増えて2人だと逆に大変っていう話を聞きますが、確かに2人だとね、ちょっとあれやよね。うん、頑張りましょう。オッケー。よいしょ。斉田さん、こんかにゃー。こんかにゃー。カニ君見て、カニ君はヘタピだよ。こんかにゃー。にゃにゃ。全然ダメージ取んない。一発どれぐらい入る？ 1。
1、5、日本5、あ、5場所が悪いんだと思うな。うんうん。あ、12。よいしょ。うん。あー、なんかどこ？捕まった。あれ、もう落ちた。いけるよ。おー、ナイスナイスヒロミ。また道入らないね。何弾打ってる？七味はね、通常のね、1しかないからね。通常の1。ただあんまり遠くまで届くやつがないんだよね。あー、そりゃ1だと入んないんじゃない？そう、さっきは2使ったら2なくなっちゃった。あらら。薄くした感じ。よいしょ。なんか超合文も持ってくると良いっていう話を聞くね。超何？超合文。素材を、そうそう、素材を持っていって現地で通常弾のにやら何やら、そうそう作るっていうね。あ、でもパンツだな。でもパンツだもダメでしょ。あんまりレースクにはあれなのかな。あ、出るはず。あ、黄色くなった。ハンドマイなんかの貫通ラインすごい。そうだ。オッケー、それでね。ほうほう。あ、そうだ、打ってる場所が悪いんだ。全身の装備を重ね着。ああ。ひょいってなんだ。しょい？使い切ったら力回ってない。あ、なんかフラフラなんです。フラダンス。なんだこりゃ。水曜日的な何かを感じる。どういうこと？あ、すごいね。これが体験でしょ。今私立ちだよ。体験みたいに楽しそうだな。びっくりした。いや、タチの見切りが楽しい。攻撃をね、避けてスッて避けて、おー、ナイス。いいね。あ、でも15分かかってるか。結構かかっちゃうね。よいしょ。さっきまですやしてました。誰が？私は。本当？カニもね、3時間前すやしてた。なんか出た。なんだ、足がね、小村返りして、いったーってなって起きた。筋肉さんが小村がいっちゃったんだ。そう。筋肉さんは久しぶりに歩いて。久しぶりに歩いた。その後も、はい。スイカジさんこんばんは。そう、もうでもアベベしてたって違う。チプロいないもん。あるか一応。ここ来るとき使ってたじゃん。シュー。確かにすでにジプライン引いてあったね。そう。あ、こっち微妙。ね、どっか行く？いやー、行きたいところあればペタペタしてどうぞ。オッケー。どうぞ。よいしょ。筋肉さんが有頂天になる。どういうこと？筋肉さんが有頂天になって笑い始めるんだよね。そうなの？そう。難しいこと言ってる。難しいこれ。むしろバカでは。バカなのかな。ね、なんか出てる。何これ。うわ。
何出てる？ゼノジーバの突発。あこれやめとこう。ー、まあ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 、あ、これにしよっかな。行きたいならうん、全然行くけど、行きたくない。これ一緒。行きたくない？うん。待ってねー。先に行っちゃう。おー、さくらちゃん。そう。あー、インビル城行きたくないですか？あ、いいかもしれない。じゃあこの後行こう。うん。でも行ったことないんだよね、彼。大丈夫かな。大丈夫大丈夫。大丈夫。大丈夫。うん、はいよ。アイスタちょっとお水を取ってきます。おい。じゃあ、ここ1ポイント。あそこだよね。どうしようか。どうぞどうぞ、アイスタアイスタルちゃん。これ当たらないでしょ。これどうする当たるの逆に。ああ、もう見つかった。早いよ早いよ早いよ。そんな。もうバイソードも無駄だ。ああ、こっち行っちゃった。2個。ここ。ナイス。どうしよう。リーちゃん開幕ドンパチ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。もう一丁。ただいまんご。はい。よいしょ。ああ、もうこれでかい。すげえ上手にします。ああ。よいしょ。おすすめ定食。冷てすごいしい。こう食べてね。食べちゃう。わあ。そう。うっしょ。危ない。まだ大丈夫。プライタイム。しかも食べずにこっち来ちゃったからもう戻れない。悲しい。ママそんな強くないっしょ。そうね。もう開幕なんだっけ。イオンも当てたし。わあ。感情だもん。あ、アシか。そういうのちょっと強い。そうなの？わかんない。でもアシュじゃん。なんかアシュちゃん足って強いんだ。わかんない。強い。そう。普通より強い。多分。いや絶対。うっしょ。ああ。あら。ははああ、怖いよ。そんな必要で私を攻撃しないでよ。確かに攻撃してたの私です。落ちてきた。落ちた落ちた。落ちたな。緑取れると。よいしょ。尻尾を必要に狙う。ああ。どこやばい。やばい。おう。そうそう。猫がミツムシを持ってきた。優しい。あ、みやちゃんこんばんは。お仕事終わりました。お疲れ様。すごいです。偉いです。お疲れ様です。今日はこの配信でお疲れ様を言いましょうかね。皆さんどうもお疲れ様でした。今日一日。カニコはね、おそば言えるようなものことはしませんが、まあお仕事やまたバタバタさとかね、過去をね、頑張っていってきた人は本当素敵です。あれ、カニコさんはお仕事はどうされたんですか？今度その話したらもう二度とわかんない。表舞台出てきごめん、ます。なんでもないです。何も言ってませんよね。はい。何にも言ってません。です。よいしょ。あれ、私もお仕事。なんでもない。バーチャルの世界にお仕事なんて関係ません。関係ないで。ね、そうですね。そうです、そうです。白山さん、こんばんは。ねえ、ねえ、みんな今日何してたの？生配信で雑談配信をこういうに始めようとしたから。
本当に雑音ってなんだろう。雑談ってなんだろう。哲学的な何かかな。待ってひとちゃんさんね何動画にはジーパソーリって何？あれだね、なんだっけ、ピカピカのやつ、あっちのジーバだ。ああはいはいはい。あれだね。あれがいいんだ。ほんと？じゃああれ買わなきゃ。まあでもとりあえずあれ行く？なんだああ、恐竜さなだっけ？ああ、そっちもいいの？やばいね。大丈夫、何かはね。これ痛みな？そうよ、来てなかった。そうい。なんか今激うまが聞こえました？聞こえた？聞こえた。なんでドップラってんの？その属性なんか装備やるの？使えてるかな？しかもわかんない。全然わかんない。大人の装備とかじゃなくて？お、激流層。ああ、本当だ。激流層使いたいね。おいで猫ちゃん。猫ちゃんじゃなかった。なんだっけ？あ、ナイス位置。ああ、行っちゃった。行っちゃった。おいで。マジあたみやばくない？ね、外したかと思ったら当たってた。ガチャピン。これでかい。ドバン。ナイスドッカン。ナイスドッカン。カンバトル。カンバトル？なんか家系がエグそうな名前だね。すごい。あ、ヒロイさんこんばんは。こんにちは。こんにちは。こんばんは。こんにちは。だぜ。あ、そう。こうかにゃ。頑張ったよ。わお。どうしたんだい？ちょっとピュピュピュ。あれ、今落としたんだっけ？落としちゃった。あ、オッケそっか、今落とした。ー。ほうほう、ナイス。今カニコさんがね、そこさんにね、落としてベル破壊もありね。あ、ショットガンじゃなくて。ショットガン。ショットガン。ショットガンなの。ショットガン好きなの。ショットガンも。はいね、入れて、ほいと。ひょい、みんな。当たらないな。わーお。パンパンパン。いた。うひょーってなんだ。おお、泣かなかった。火吐きたいのかな。なんだろう。あ、あっち行っちゃった。おー、ナイスカット。ナイスカット。ナイス討伐。いいね。さっきなんて言ってたっけ？恐竜さん。ビル城かな？あ、そう。でもね、一応ね、エマちゃんの配信はね、20時半からだから、その前にはちょっとね、クリアしなきゃまずい。ビル城行くんだ。違う。エマちゃんはなんかレイヤーをやりたいらしい。あ、そういうこと？だからその配信前にはね、多分終わると思うんだけど大丈夫だよね。強くないよね。まあ大丈夫だと思うけど。大丈夫。何時まで？
20時20分までにはああ、いけるっしょ。行けるっしょ。うん。本当だ。エッチだ。どういうこと？服装。あ、そう、服装エッチだよね。うん。いいんじゃない？いいんじゃない？いいんじゃない？よいしょ。まああという線でとってじゃあ当ててあげたおふいじです。はーい。おやちょぼちぼちな。調査で、ああ、捕獲めんどくさいかな。ついちゃうかな。大丈夫？うんあれじゃあ捕獲で。相手のポーチがあれ伸びちゃってる。ん？大丈夫。あれクイズ。ちょっと待ってね。はい。ねあれあれどこだ。あったあったあった。どこたんどこたん。よいしょ。で余計なものはしまってきちゃう。よいしょ。よし行こうよ。多分大丈夫でしょ。間に合うでしょ。ほいほい。ビビ大丈夫。これどこが一番いいのかな。かおりちゃんどこ行くの？番号108。私どっちだっけ？忘れた。へえ。まあどっちでもそんなにそうよね。遠くないっしょ。うん。待って青木さん何言ってんの。ちょっと待って。文字ちっちゃくて読めない。よいしょ。ごめんなさいごめんなさい。一番いつはカニコなよしを吹いてるんだバカモンがこんにちはって違うね。カニコ吹いてるのは泡だからね。泡だよ泡だよ。あ、そうなの？知らなかった。泡だよ。ってやめて。ここまでご飯食べなきゃ。ご飯だけは食べなきゃ。金に払うおすすめ定食。はいカット。はいしょ。じゃあみーちゃんこんかにゃ。こんかにゃ。ねていうかカニもさ最初の頃に比べてすっごい声変わってない？気のせいかな。ちょっとかわいい。見たのこと言うけどそうかなそうだよね。どこ行こう。どこだっけ。調子乗るな。すいませんでした。なんでもないです。どっち？こっちだ。ほらこれまだ。そうだね。そうだよカニだよ。よいしょ。あれ外部のルート間違ってた。こっちだ。こっち行かなきゃ。11番。11番ね。オッケー。あ、青レースがいる。やだ。あれこっちだ。やだ。クーラードリンクのみのみ。ほい。てかイビリショーってどこにいんだろう。でなんか11。弓道始まった。11。オッケー。あ、そうクーラードリンクのなんだよ。ワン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 。雲な雲なちゅうでもない。あ、私も可愛いって言っていいんやで。ですってあれ皆さん。何ですって言って。
なに他人事の。うんって言ってくれないの？誰が私。誰が可愛いの？それじゃななんで？ういちうわ、あおかしいんですけどほら言わないからちょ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 
ちょっと待って、マジかもしれないし、これ死ぬんだけど。そうよ。あちち足開けるってなんでこっち来たの？こいつバカじゃないの？ちょっとなんでこっち来たの？メインフット助かってなさいよ。すちょっと肥やすマジ何を起きてんのかな、静岡。肥やしたから多分どっか行く。いいね、戦ってるね。よいしょ。うんなんか超使えてない？チャンスじゃない？ね、チャンス。うわ、怖っ。うわ超怖いな。おガオガオなんだ。うわ、やっぱ何？フレース何？嘘無理で、こいつ無理、このタイプ無理。あいつやばいじゃん。嘘でーす。怖っ。やばいでしょ、あいつ何？マジやばいな。いいと感じだ。もう意外にダメージ量は少ないような気がする。でも連続でヒットするんだけど、まあまあ、これやばいな。倒れるやばいます。ひょえー。うわ、怖っ。何ね、こいつ超、いや、ハグ最悪。関係ないです、超攻撃されたの。こいつ、なんのこいつ。何？こいつなんかすぐ邪魔したの？なんうわー、ブレスを食らってしまった。あららら、やばいじゃん。おう、猫が三つ虫を持ってきた。あ、猫は寝てるんだ。お腹結構いい感じ。猫がね、転んだ。猫あいつが悪いんですか。オッケーだ。やばいでしょ。すいません。なんで。おう、これそんなことないんじゃない？キュンキュン。これ。もう一回。よいしょ。怖怖。こいつマジ強いんだけど。しょこっちどっち？攻撃が足んない。よし。よし。まあ大好きちゃったな。これ考えしよう。ちょっと欲しいものあるね。でねーです。あ、今の触っちゃった。あ、ひまちゃん配信やってんじゃん。違う。ひまちゃんの前にちょっとね、練習をね。大丈夫。時間までに終わるから。安心して。ちょっと、こんなん無理だよ。またなんか来たんだけど。なんか来た？こいついるんだけど、あいつ。ピン立てたいんだけど。あ、ほんとだ。ボルガノスですね。はい。はい。試してどうしようかな。気づかれるかな。うわ、待って。地獄だ、ここ。そんないっぱいいるの？これ地獄だ。ヨレサーシも来た。これ超食べてない。もぐもぐ。いや、もぐもぐしないでください。ね。
争い。やだやだ。ひどいよ謎バックドロップ。えでまだ見切り。わあわあわあどうなってんだこれ。かわいそう。うわ強っ。いくつ出た？ 500。すごっ。何やのイベントマジやばいんだけど。いやこいつ何のマジ謎サイド攻撃。うわはおやつか。あうん。おやつやるよ。おやつ。おやつやりよる。はい邪魔されたあいつ最悪なの。マジでトカゲ野郎許さん。よいしょ。これトカゲなの？マジやな。なんかみんなトカゲじゃない？よいしょ。まあ広い。これ何やられてんの？何やられやばいじゃん。わかんない。チキさんね。よいしょ。うん。大きいや。大きいや。竜属性ではないのかな。あ、そういう感じ。ユーリーおじさん。なんかこんかにゃん。なんかあるんだ。こいつ怖いんだけど。とりあえず待ってな。嘘でしょ。こいつやばいな。いややばい。こいつマジやばいな。よいしょ。ああ。とか。ダメージ量が下がるんだよね、このやられ状態だと。ダメージ量が下がる？こっちのダメージが何弱くなるってこと？あ、私に反対側に与えられるダメージ？こっちの攻撃力が下がるってこと？そうそう。なんか29とか青文字で表示される。そうなんだ。あ、戻った。超使い方ね。待って。これ何なの？おい。触ってみる。包囲が切れる。超センスがそう。逃げちゃった。逃げちゃった。よいしょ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 。ちょ変な触っちゃった。どこいしょ。おややばいよ。ただ右じゃないの。怖い怖い。配信は何を買って何時に終わるんですか？わかんない。一応ね22時前に終わるって話はしちゃうわ。ああ、例のあれですよね。20日から。にゃおお。あれ Wi-Fi 消えたの？やばいやばいやばい。これ何これ？なんだこれやらよいしょ。猫ちゃんおる。ああ、打ち消しの実持ってくるんだった。ね結構あれ便利ね。これ体でかいからなかなか出ないね。ね。てかもうケーキだし。そうそう。尻尾長い。やだこれ。尻尾本当長いんですけど。ほい。なんだだらない。あ弾かれる。あ。わあ。
うわ待ってこれちょっあー間違えた。とやばい死んだこれ死んだですよね。嘘あー壁際行っちゃったらねきついね。今壁際どこじゃなくて普通にちょっと頭のこういうね、ちょっと回避できないような感じよ。あ入っちゃった。その間によいしょ。私が頑張っておきますか。勝っちゃってもいいんだよ。勝ちたい。待ってまた幽霊サーシがまた来ました。こっちだね。はい今日の1ポイント。梨玉と今ちゃんいいした。よいしょ。空知騎士かな。あれ一回ほど向かってる。わわまだわわわわそうだクーラードリングの方がなんでさ、この人たちは滑りながらアイテムをさ使わないんだろうね。そこを突っ込んじゃダメだ。謎技術で採集している。タコわノーノーノー。あやばいじゃん超やばいじゃん。大丈夫。危ない。一番暗い。疲れる疲れろ。あ、猫がやられておる。猫わあやだ大丈夫ナイス。ほい仮面セーフくらいなさい。仮面セーフ。ひーはぐいちゃった。なんかいるんですけどあららららら。ひょえしょうい。それじゃないけどノアチャゲームさんこんばんちゃです。こんばんは。こんあれちゃこ何しよう倒れてきた。ちょっ倒れてる。おお、なになになに。となんか来ちゃったちょっときついでしょこれおかしいでしょ。どうしてんの。うわーびっくりした。これはしなまるとダメだ。えらいこっちゃよいしょ。ひどいひどい。これやばい。うんちくしゃ。びっくりした。小ヤシ玉に結構貴重なんだよね。うんちがなかなかないっていう。なるほど。結構横の変なやつなのにすごい邪魔してくる。よいしょ。よいしょ。よいしょ。チップをヒップ。やばいっちゃ。やばいな。ねこれ本当に時間前に倒しようからかいこやばい。よいしょ。ほい。あと7発。どうしたのこいつ。あららら。そう。ちょっと待って。振動で。これもう。なんか置いている。うお食べて。色素にかけない。なんかバトルが
始まっちゃった。倒れた。あ、ナイスナイス。うわー、あ、何この来るよ来るよ来るよ。顔いいさ来るよ。そうだ。よし、ガンガン行くぜ。にゃー。ちょっと火のやられやばいな。火の方がなんかまた来ちゃっあ、猫ちゃん今思ってね。た。うえ。うん。あ、かゆい欲しかったぞ。戦いづらい。あ、めっちゃくちゃなの。うん。あとから来るよ、来ると。これとめっちゃない。あら。やばいやばい。うわ通常数字に。そうか、すごっ。ー。おー、500ダメージだって。どうしよう。やだやだ。やだやだ。かゆく痛くに全然わかんない。よし。あ弱ってくれ、頼む。あ、かゆく。こっちには時間がないんだ。あのね、時間は全然大丈夫。そういう意味で大丈夫だと思うんだけど、勝てるかどうかっていうのがかなり怪しいんですよ。あ、危な。勝てますよ、余裕ですよ。マジで？うん。私がついてるんですから安心しなさい。マジで助かりんこなの。うん。じゃあこれ拾っちゃう。よいしょ。拾っちゃう？フルガンすごいいい素材。はい。うわー、ちょっと怖い怖い。まあ私もそんなに強くないけどね。あ、ねえ、信用まだ全然余裕そうなんだけど、あいつ大丈夫？ね。うん、クロさんこんかにゃん。びっくりした。なんか通り過ぎてった。そしてなんか向こうやるやつなんですけど、ほんとだ。どうしよう。やるならさっさと殴り合ってほしい。どうやね。ねえ、隠し合ってるだけじゃない。うん。クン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 って。くんかくんか。おいや、ナイス。いい炎。うん。やれやれ。あの子と邪魔に戦ってないのかしら。残りあと10分です。10分だ。やばいよ。ちょっと混ぜちゃう。でもどうしよう、これ時間的にやばい。ちょっとダメージ食らってるね。うわぁ。うん。攻撃をしなければ。うわナイスナイス。よいしょ。ナイスではない。私が毒った。はい、遊びます。よいしょ。じゃあ、戦ってこない。いいね、いいジャブだね。いい攻撃だね。いいジャブだ。ああ、いいですね。いいですわね。争ってますわね。使えてますわね。争い。そい。おしゃれ。おお。見ない見ない。見ない。おいよ。どうだ。あら。わお。あの謎スライドなんだ。ひょああ、ファイヤー。おお。ひょいちゃん。あれ、クローザーまでもう無理ですよ。うわ。あ、やばいやばい。あれやばいやおろろろろ。つ。まだ落ちてくの？ナイス。ナイスって思わずイメージ上にナイスって言っちゃった。いや。でもこれあと10分でやばくない？やばい。めっちゃやばいね。うん。体力本当にしんどいっていうのはマジしんどいね。体力がすごい。うん。あれ気配が。あ、ちょびっくりした。あ、ちょいちょいちょい。ダメージは1。にゃーん。
よいしょ。おいぞみつ虫いらっしゃい。ちょっと陽気そうですね。あったちょっとやばいわ。まあそして高いですね。口にカタカタカタの通常弾レベルになくなっちゃうよ。あらら。ああ尻尾やだ。これ時間がどのくらいなのかなこれ。うわやばいよこれしなかった。わからない。はいこっちこっち。死なないで。持ってんじゃんかいですかじゃあ。攻撃が当たらない。花が入ってきた。あれ何してんの？今ねヘビージョーにやってる配信で。なるほどな。はいはいはい。いいよどうもブライシャーです。あ、こんばんは。こんばんは。配信でマジで言ってる？あ、こんばんは、ポラリスです。罠にはまってる。はい待ってとちゃん。たびたび配信用のボイスチャットチャンネルを作んなきゃダメだなってあ大丈夫思ってんだよな。ごめんなさい一応大丈夫そういう時焦るんだよな。本当お茶の時ね表示したいんだけどねちょっと今そういうところじゃないからいいよいいよ。もともと今日の夜のあれの話をしに来たんだけど、あ思いっきりゲームやってたから、まあ今度戻るか、それまでの。あでも多分このさこれですあ、よでもタイちゃんあれか、そうか、班からよそ行くよね。そう死ぬかもしれないはい生きてたあれ引きずったあれー、弱ってる。やったなんとかなるプロジェクト X。これ何の歌？どうやらあれで弱ってんのよねあ、そっか、捕獲か。そうだねあ、ごめんね。普通にチャンストーンだった。あー、待って、マスイダンあった。あ、ナイスー。やあーだねにゃったー。なんとかやりました。やっと終わった2人とも随分枯れるようになってんね。なんとか死んでんじゃあれさ献身の総意取ったよ、私。エロいじゃん、エロいじゃん難しかった。エロいじゃん。なんでエロいじゃん。えとりあえずリドよいしょじゃあ、攻撃出ないか。まあなかなかねごめん一回映っちゃったどうかね次ぽちゃのだけ最後に立たせようかないやいいよいいよ。なんか突然降って入ってきちゃうだけだからはい大丈夫です。はーいじゃあそういうことで、ね出された。今日の配信はここまでしますはいははいい。突発で始めてごめんなさいはいありがとうございます1時間くらいのねちょっとした配信だったんだけどねはいいやでもありがとうございましたなんとかねありがとうございます。はい、倒した。はい、ありがとうございました。このちゃんも聞いた。おいちゃんさんも聞いた。ははあ、すごいじゃん。あ、聞いてなかった。あ、ローちゃんさん、こんばんは。はい、言ったのだ。あ、なんかもうどれ言ってるか忘れちゃった。ゆうりゅう。あ、もうなんかもうゆうりゅう言った。まあいいや、熱中しすぎて。ついてよくわからなかった。ということでお疲れ様でした。バイバイ。はい、バイバイ。お疲れ様おでつかにゃん。す。乱入申し訳。